犠牲の細江だ。折れそうに細い、枯れ枝のタリスマン。死亡時に運を落とさず、代わりに、このタリスマンが失われる。それは、古い時代に枝打ちされた、黄金樹の一部であるという。一部の商人などから入手できるタリスマンである。このタリスマンを装備した状態で、死亡すると、タリスマンの効果により、死亡しても所持る運を落としませんでした。犠牲の細枝は失われました。というメッセージが出て、装備していた犠牲の細枝が消滅する。そして、所持していたる運も失われていない。そう、このタリスマンは、いわゆる保険のようなものだ。所持る運を失いたくないアセットには、うってつけのタリスマンだろう。また、このタリスマン、所持る運を失うだけではない。犠牲の細枝を装備せずに死亡すると、死亡した場所に運が落ちる。これは、当たり前だ。しかし、この状態で、犠牲の細枝を装備し、死亡すると、通常であれば、死亡するまでにルーンを回収できないと、そのままロストしてしまうのだが、回収できる。そう、犠牲の細枝を装備していない状態で、死亡し、ルーンを落としてしまった状態でも、犠牲の細枝を装備していれば、仮に死んでしまった場合でも、ロストすることはないのだ。たくさんのルーンを落としてしまい、回収できるか不安な時に使える。ちなみに、細枝の割れ雫、という霊薬も同様の効果を持つ。わざわざ犠牲の細枝を装備しなくていいので、雫を入手したら、乗り換えると良いだろう。さて、そんな犠牲の細枝であるが、実は、とんでもない事実がある。今回は、それについてご紹介しよう。先ほどは、落下ししかしていなかったが、このように、殴り倒されても、ちゃんと、犠牲の細枝の効果は発揮される。また、犠牲の細枝を装備した状態で、腐敗状態になり、そのまま死亡した場合も、ちゃんと、犠牲の細枝の効果は発揮される。アセヒト諸君は言うだろう。当たり前じゃないかっぴ、トマトちゃん。と。そう、当たり前だ。落下死しても、殴られて死亡しても、腐敗で死亡しても、このように、毒で死亡しても、犠牲の細枝の効果は、発揮される。そう、当たり前なのだ。なぜこのような当たり前のことを説明しているのか。勘の良いアセヒトは、お気づきだろう。そして、勘の悪いアセヒトは言うだろう。何の話をしているんだっぴ、トマトちゃん。と。バジリスク。グロテクスな見た目をしている彼らの得意技は、呪い。呪いゲージが溜まると、即死する。犠牲の細枝は、効果を発揮。ピッ。いつものメッセージがじゃない？細枝は、装備している。消えていない。なんで？そう、この犠牲の細枝。呪い師では発動しない？理由は不明。落下して死んでも、殴られて死んでも、腐敗で死んでも、毒で死んでも、絶対に効果を発揮していた、犠牲の細枝。なぜ、どうして、呪い師ではベストを尽くさないのか。
ちなみにこれ、霊薬、細枝の雫、でも同様である。死亡すると、ルーンを失わない、という効果が発揮されない。見ての通り、所持ルーンはゼロだ。落としたルーンは、ちゃんとあるだろうか。あった？ルーンが減るバグなどではなく、やはり、効果自体が発揮されていないようだ。ちなみにこれ、バジリスク以外の呪いでもそうなのだろうか。こいつで試してみよう。ミミズ頭。その名の通り、ミミズのような頭をしている敵だ。そして、呪いを吐いてくる。気持ち悪。呪い師のモーションなどは、バジリスクの呪いと同様のようだ。さて、どうだ？メッセージが出ない？どうやら、呪い師であれば、どんな敵からでも、どんな手段でも、犠牲の細枝の効果は発揮されないらしい。なんでやねん。これは、とんでもない理由が隠されているに違いない。アセヒト諸君は言うだろう。またトマムイの考察劇が始まるっぴ。と。ジェイアンのリサイタルみたいな感じで嫌がるな。いや、実際、何かありそうだ。この犠牲の細枝。このミミズ頭からもドロップする。こんなピンポイントに被ることなど、あるだろうか。呪いと犠牲の細枝、どこかで繋がっている。あと少し、あと少しで、何かが降りてくるような気がする。この、考察の神、トマニーに、気のせいだった。呪いと犠牲の細枝について、いろいろ考えてみたが、特に何も思いつかなかった。犠牲の細枝は、黄金樹の一部ということだが、黄金樹が呪いに弱いという話も聞いたことないし、何かにこじつけたろうと思っても、黄金樹、とかいう親父ギャグみたいなものしか思い浮かばない。やはり、慣れぬことなどするもんじゃない。おとなしく、考察班に任せておけばよかったのだ。ごめんなさい、考察班。諸君の仕事を奪うところだった。ご視聴いただきありがとうございました。思う存分、考察してくれたまへ。